きしの電車でーす。楽しみだなぁ。リンクしているとこは恥ずかしいや。上のついた。窓に大きくポスターがありました。まっちゃんの爪も一損仕様です。大丈夫だった？ちゃんの背中。ちょっと休憩、すごく休憩。動画かい。展示を見終わって、フォトスポットを見つけたので、向かっております。その前になんかキーホルダー見つけました。フォトスポットの前でにっこり撮影です。じゃん。展示見終わって人生初ゴンチャ。おいしい。まちゃんはマサラチャイ。お昼ご飯はカリヒヨさんのカレーです。美味しかったー。ただいまー。帰ってきたよー。実際は帰ってきて、疲れすぎて、昼寝して、今起きたとこでーす。回復しました。はい。じゃあね、ちょっとね、今日行ってきた、田中一村店。感想とかを少し話したいと思います。とですね。まあね、やっぱりね、まあ全部、いろんな、なんていうの、子供の頃、子供のね、8歳とか7歳くらいの頃から、もう亡くなる前っていうか、その奄美大島に行かれた後の最後の晩年の作品まで、全部ね、こう、年代を追ってこう、展示してあるんだけど、やっぱね、その、年代によって、なんか絵のタッチが違ったり、なんか、なんていうかな。その、一村さんの気づきみたいなのが、その絵の中に現れてたりして、すごくね、それぞれの、この年代のこのタッチの時はこれがいいなとか、なんか、この一枚だけがね、すごくいいみたいな感じじゃなくて、なんかいろんなのがね、いいなって思ったのがいくつかね、ありました。もちろん、これね、この絵がね、この表紙っていうか、なんかその、なんちゅうの？扉絵みたいなね、ウェブサイトとかにもね、これが一番に出てくるんだけど、この絵がね、やっぱ、頂点っていうか、一番すごい作品みたいに、もちろん展示ではなってました。なってたんですが、もうこの絵ね、ほんとめっちゃすごかった。近くで見たらすっごかった。もうびっくりしたよね。ね。すごかったんだけど、この絵だけじゃないって感じ。本当に。この絵のね、でもこの絵がやっぱりびっくりしてすごいなと思ったのは、私はね、この石だったんだよね。この海岸の石が、このね、まあ、ポスターっていうかこういうのではね、全然伝わんないと思うんだけど、ここのね、本物のね、この石がね、本当に繊細で、でなんか顔料みたいなの使われてるのかな、キラキラしてて、絵の具のね、種類がそういうのを使ってんのか、やと思うんやけど、本物の石みたいで、すごい綺麗だった。で、色もね、もっと綺麗だった。はい。ですので、なんか、ミュージアムショップ、ね、もちろんあったし、見て帰ってきたんだけど、なんかね、グッズになるとね、どれも、ちょっと、なんか本物よりかはやっぱ迫力落ちちゃうじゃないですか。だからなんか、グッズはね、なんかほんとハガキとかね、買いたいと思って行ったんやけど、なんかね、見ても、なんか、いろんなもの売ってたんだけどね。なんか、うーんって感じで。
何もね、まちゃんとピーともどもね、何も買わずにね、帰ってきたんです。このね、これだけもらって、その、なんていうかパンフレットっていうか、こういうのだけね、もらって帰ってきました。やっぱ本物がすごすぎて、なんか、グッズええわ、みたいな感じでした。そんな感じで行ってきて、やっぱね、2時間くらい見たかな、トータルで、ゆっくり見て、作品の量もかなり多かったです。なんか、1回、2回、1回、2回みたいなのやったよな。3回くらい。なんか、すごいさ、こう移動したよね。いっぱい大きなところ、うん、すごい大きい展示で、これはね、今前期行ってきたんだけど、後期もね、行きたいなと思って、行く、まあ予定がね、ちょっとあります。はい。すごかったですね。なんか、なんか満足されて亡くなられたみたいなんですけど、なんか本当にそんなのが絵に出てたよね。なんかもうやりきったとか、まあ未完のね、作品とかもあったんだけど、なんかね、すごいね、これね、この時期ね、奄美大島行かれた頃は、本当に集大成って感じで、なんか、迷いがないみたいなね、うん、感じだったよね。なんか、生きてる間に個展できなかったんだよね、そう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 。でも、なんか、それでもなんか、悔いなしみたいな。そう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 。納得いく作品をこう、残し続けたみたいな。でも、ほんまに、晩年の作品は全部すごかった。全部すごかった。うわーってなったよね。うん、息止まるかなと思ったよね、うんうんうん、晩年の部屋みたいなとこがあってね、うんうん、そこすごかったよね、量大きかったよね、大きかった、フレーム大きかった、うんうん、はい、っていうことで、田中一村展すごく楽しんで行ってまいりました。はい、今日のね Vlog を見ていただいてありがとうございました。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあまたねー。バイバーイ。田中雷さん。チャンネル登録よろしくお願いします。